こんにちは。ただいま、大阪メトロ今里水線椎野駅の1番線に来ています。まもなく、椎野駅11時32分発の今里行きが4両行きます。ご利用ありがとうございます。電池ブロックの上に立ち止まったり、バッグなどを置かないようお願いします。また、白い杖をお持ちの方を見かけた際は、安全にご配慮いただきますようお願いします。関尾さんがいらっしゃいました。今里駅が到着します。危険ですので、ホーム柵から身を乗り出したり、物を立てられたりしないでください。80件。暑いな、上手です。